朝、冷蔵庫を開けたら、ケーキが半分なくなってた。まさか、と思ってリビングを見ると、ソファの上で寝たふりしてる夫。ねえ、ケーキ知らない？アップ。それ賞味期限、確認しただけ。確認って口で。結婚10年。恋は薄れても、ツッコミは進化する。うちの夫は、カロリーより平和を守るタイプです。